4.6。暑い。やっちゃった。よし、また来たぞ。これはでかい。マナゴン。おはようございます。釣りマナゴンこと男愛の久保です。今日の潮回りは、新月大潮の初日です。今ですね、北風11メーターです、なので、ちょっと風が遮れるようなところでカメラアングルになっております。それでもやっぱ風切り音が入るんでちょっとお聞きづらいと思いますが申し訳ないです。ご勘弁ください。あと今日新たに竿を改造しました。中古ショップで船竿をシマノのホリデーマリー80-270というのを見つけて、でそれにあのかぶせの穂先の柔らかいやつを取り付けて、でガイド結んで改造してみました。ちょっとその時あの浅はかだったんですけど、2m70あるんですよね。長すぎるんですよ。ちょっと初めあのこの竿を見つけた時舞い上がってしまって、あの何も考えずに改造してしまったんですけど、取り付けて組み立てて竿の調子を見た時に、やべえ長すぎると思ったんですよね。まあまあもうやってしまったんでしょうがないんで、まあとりあえず使ってみます。あのたまに穂先にこう糸が絡んだりする時があるんで、その時こう手でさばいて取るんですけど、それがしづらいかなっていう気はします。竿自体バットは硬いんで悪くなるのかなと思います。じゃあ今日、まあ、ダメならダメでまた買いますが、はい、その辺の調子も見てみたいと思います。釣りマナゴン見てください。やったー、よかったー。よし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 、よかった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 。
はい、ありがとうございます。ここまで釣れました。ようやく来ましたね。よかった、ありがとうございます。ちょっと重量測ります。はい、今測りましたら62センチありました。結構きつかったですね。途中で、あ、ごめんなさい。はい、今測ったら62センチありました。こっから来て、ここまで。ここまで行きます。62センチまで行きます。はい、おー、先ほどの50釣ってすぐに巻き餌をして、それで牡蠣を投入したんですよね。すぐに食ってきてくれました。よかった、ありがとうございます。重量を測ります。途中携帯のアラームが鳴って画像が消えたんですけども、でそれで、もう一回撮り直し、途中からやり取りが始まったと思いますけども、途中張り付かれて動かなくなったんですけども、なんとか撮れました。じゃあ重量を測ります。はい、重量です。 4.6 でした。こいつすごいね。分厚い。やっちゃった。すごい、62センチでした。よかった、めっちゃできましたね。かっこいい、睨みつけられてます睨みつけられてます。はい、ありがとう。ありがとうございます。62センチ。
4.6。 ちょっとまだ動画を確認してないんですけども、やり取りの途中からアラームが鳴り出したんですよね、携帯の。それで途中動画が途切れてると思うんですけども、まあすいません、そこは申し訳ないです。ゴーマルが釣れて、意外でゴーマルが釣れて、直後に、巻き餌をして、で、その後にちょっと 大きめの牡蠣で投入したら、今の62センチが来ました。いやー、しかしで動画が途中途切れてる時に、また右側のテトラの方に走られて張り付かれたんですよね。でしばらく出てこなかったんですけど、まあなんせこの改造した竿でなんとかやり取りできたし、 4.6 取れましたからね。はい、エンディングとなります。今日はこの右は2倍でした。62と50ですね。はい、今日北風がとても強くて、おまけに大潮で、午前中なんとかと思ったんですけども、結局揚げ潮に入ってからでしたね。昼から釣れました。ちょっと厳しかったですね、午前中は。はい、以上で終わります。ありがとうございました。また見てください。最後までご視聴いただきありがとうございました。よければコメント、感想よろしくお願いします。よろしくお願いします。